ああ、夜が明けたぞ。どうもありがとう。タヌキの子は大変慌てて、ふやぼうきれを背中へしょって、ゴムテープでパチンと止めて、お辞儀を二つ三つすると、急いで外へ出て行ってしまいました。ゴーシュはぼんやりして、しばらく夕べの壊れたガラスから入ってくる風を吸っていましたが、町へ出て行くまで眠って元気を取り戻そうと、急いで寝床へ潜り込みました。